飲食店で絶対に避けたいエアコン故障。夏に起こると大変なことになります。夏にエアコンが止まると、いくら損するか知ってますか？ 30 席の飲食店客単価3000円、満席なら1回転で9万円。これが修理までの3日間、ゼロになります。さらに緊急修理代で15万円。機械損失と合わせると、たった1日で40万円以上の赤字です。エアコン洗浄は掃除じゃありません。あなたと売り上げを守るための保険です。夏の地獄を避けるなら、今すぐ R&C サービス合同会社へ。あなたの夏の失敗談、こっそり教えて。